シュータとユミのジャパニーズポッドキャスト。こんにちは。こんばんは。シュータです。ユミです。このチャンネルは日本語の勉強のためのポッドキャストです。レベルに合わせた動画を作っています。日本のことや私たちの日常会話、お話の朗読など様々なことを日本語で話しています。今日のお話は白雪姫です。初級者から中級者向けにゆっくり読んでいます。それではお聞きください。昔々ある冬の日に雪が空からゆっくりと降っていました。女王様はお城の中で黒い枠の窓の前に座って雪を見ながら縫い物をしていました。その時、女王様は間違えて指を針で刺してしまいました。指から赤い血が3粒落ちました。白い雪の上に落ちた赤い血がとてもきれいに見えました。女王様は思いました。雪のように白い肌、血のように赤いほっぺ、そして黒い窓の枠のような黒い髪の毛を持つ子が欲しい。しばらくして女王様に赤ちゃんが生まれました。赤ちゃんは白い肌と赤いほっぺ、黒い髪の毛をしていました。女王様はその子に白雪姫と名前をつけました。でも女王様はすぐに亡くなってしまいました。1年経って王様は新しい女王様と結婚しました。この女王様はとても綺麗でした。でもとても意地悪で自分より綺麗な人がいると我慢できませんでした。女王様は不思議な鏡を持っていました。いつもその鏡に聞きました。鏡よ鏡、国の中で誰が一番美しい？鏡はいつも言いました。女王様、あなたが一番美しいです。女王様はそれを聞いて安心していました。鏡は嘘をつかないからです。でも白雪姫は大きくなるとどんどん美しくなりました。7歳の時、白雪姫は青い空のように綺麗でした。そして女王様よりももっともっと綺麗になりました。ある日、女王様はいつものように鏡に聞きました。鏡よ鏡、国で誰が一番美しい？すると鏡は言いました。女王様、あなたも美しい。でも白雪姫は1000倍も美しい。女王様は驚いて顔の色が青くなったり黄色くなったりしました。そして白雪姫が憎くなっていじめるようになりました。女王様の心には妬みと怒りがどんどん大きくなっていきました。女王様は白雪姫のことをいつも考えて昼も夜もじっとしていられませんでした。ある日、女王様は狩人を呼んで言いました。白雪姫を森に連れて行って消しておしまい。私はもうあの子を見たくない。命を奪ったらこのハンカチにあの子の血をつけて持ってきなさい。狩人は女王様の言う通り、白雪姫を森に連れて行きました。そして刀を出して白雪姫を切ろうとしました。でも白雪姫は泣きながら言いました。狩人さん、助けてください。私は森の中へ逃げます。
もう家には帰りません。白雪姫がとてもかわいそうだったので、逃げなさい、かわいそうなお姫様、と狩人は言いました。狩人は心の中ですぐ獣に食べられるだろうと思いましたが、白雪姫を消さなくて済んでほっとしました。その時、イノシシの子が現れたので、狩人はイノシシを倒して、その血をハンカチにつけて女王様に渡しました。女王様はそれを見て、白雪姫はもういなくなったと思い安心しました。白雪姫は森の中に一人で残されました。とても怖くてどうしたらいいかわかりませんでした。白雪姫は森の中を逃げました。鋭い石や痛い茨の中を飛び越えて、どんどん歩いていきました。動物たちは白雪姫のそばを通っていきましたが、白雪姫に何もしませんでした。白雪姫はある小さな家を見つけました。そして中に入って少し休もうと思いました。家の中のものは全部小さくて、きれいで立派でした。部屋の真ん中にテーブルがありました。その上には小さなお皿が7つありました。それぞれのお皿のそばに小さなスプーン、ナイフ、フォークがありました。さらに小さなカップも7つありました。壁の横には小さなベッドが7つ並んでいました。ベッドの上には白い布団が敷かれていました。白雪姫はお腹が空いていて、喉も渇いていました。だからお皿のスープとパンを少しずつ食べました。そしてカップのワインを一滴ずつ飲んでいきました。白雪姫は全部食べてしまわないように少しずつ食べました。その後、とても疲れていたので、ベッドで寝ようと思いました。でも、どのベッドも大きすぎたり小さすぎたりして、白雪姫の体に合いませんでした。最後の7番目のベッドがちょうど良かったので、白雪姫はそこに入りました。そして神様にお祈りをして、そのままぐっすり眠ってしまいました。日が暮れて周りが真っ暗になったとき、小さな家の人たちが帰ってきました。この家に住んでいたのは7人の小人でした。小人たちは毎日山へ行って金や銀の石を探して掘る仕事をしていました。小人たちはランプに火をつけました。家の中はパッと明るくなりました。すると家の中に誰かがいることがわかりました。出かけた時と違うからです。一番目の小人が言いました。誰か私の椅子に座ったぞ。二番目の小人が言いました。誰か私のお皿から食べたぞ。三番目の小人が言いました。誰か私のパンを食べたぞ。四番目の小人が言いました。誰か私の野菜を食べたぞ。五番目の小人が言いました。誰か私のフォークを使ったぞ。六番目の小人が言いました。誰か私のナイフを使ったぞ。七番目の小人が言いました。誰か私のカップで飲んだぞ。それから一番目の小人がベッドを見て言いました。誰か私のベッドで寝たぞ。他の小人たちもベッドを見て言いました。私のベッドにも
誰かが寝たぞ。7番目の小人が自分のベッドを見てみると、なんと白雪姫が寝ていました。7番目の小人がみんなを呼びました。みんなはびっくりしてランプを持って白雪姫を照らしました。おや、なんて綺麗な子だろう。と小人たちはびっくりしました。それから小人たちは白雪姫を起こさないで、そのままそっと寝かせておきました。そして7番目の小人は他の小人のベッドに1時間ずつ寝て夜を過ごしました。朝になって白雪姫は目を覚まして7人の小人を見てとても驚きました。小人たちは優しく言いました。あなたの名前は何？白雪姫は言いました。私の名前は白雪姫です。小人たちはまた聞きました。どうして私たちの家に入ったの？白雪姫は言いました。新しい母が私を消そうとしました。でも狩人が私を助けてくれました。それで私は一日中逃げてこの家を見つけました。その話を聞いた小人たちは言いました。もしもお前さんが私たちの家の仕事をちゃんとしてご飯も作って掃除や洗濯、縫い物や編み物をきれいにしてくれるなら、私たちはお前さんをこの家に住ませてあげよう。不足のないようにしてあげるよ。白雪姫は、どうぞお願いします、と言いました。それから白雪姫は、小人の家に住むことになりました。白雪姫は毎日家の仕事をきちんとしました。小人たちは朝になると山へ行って金や銀の石を探しました。そして夕方になると家に帰ってきました。その時までにご飯の準備をしなければなりませんでした。白雪姫は昼間一人で留守番をしなければなりませんでした。だから小人たちは親切にこんなことを言いました。新しい母には気をつけなさい。きっとお前さんがここにいることを知っているよ。だから誰が来ても絶対に家に入れてはいけないよ。でも女王様はそんなことは何も知りません。狩人が白雪姫を消したと思っていたので、これでまた私が一番美しい女になった、と安心していました。ある日、また鏡に尋ねました。鏡や鏡、壁にかかっている鏡よ。国中で誰が一番美しいか教えておくれ。すると鏡が言いました。女王様、ここではあなたが一番美しい。でも山をいくつも越えた7人の小人の家にいる白雪姫はあなたより1000倍美しい。女王様はとても驚きました。この鏡は嘘を言わないことをよく知っていたので、すぐに狩人に騙されたこと、白雪姫がまだ生きていることがわかりました。女王様はどうしても白雪姫を消したいと思いました。自分が一番美しい女にならないと、妬ましくて全然安心できないのです。なのでまた新しい悪巧みを考えました。女王様は自分の顔に黒い塗り物をして、年を取った
物売りのような風になりました。そして誰も女王様とわからないようにして、7つの山を越えて、小人たちの家へ行きました。家の戸をトントンと叩いて言いました。良い品物がありますよ。何か買いませんか？白雪姫は窓から顔を出して言いました。こんにちは、おばあさん。何を売っているの？おばあさんは言いました。きれいな品がありますよ。締め紐もありますよ。そう言って、いろいろな色の紐を一つ出しました。白雪姫は、この人は正直そうだし、女王様ではなさそうだから、家に入れても大丈夫だろう、と思いました。そして戸を開けて紐を買いました。するとおばあさんは言いました。お嬢さんにとても似合うわ。私がしっかり結んであげましょう。白雪姫は何の疑いもなく前に立って紐を締めてもらいました。するとおばあさんは素早く白雪姫の首に締め紐を巻きつけてぎゅっと締めました。白雪姫は苦しくなって倒れてしまいました。これで私が一番美しい女だわ、と女王様は言いながらすぐに帰って行きました。その後日が暮れて、7人の小人たちが山から帰ってきました。白雪姫が床に倒れているのを見て、みんなはとてもびっくりしました。白雪姫は全く動かず、息をしていないように見えました。小人たちは白雪姫を床からベッドの上に移して首をよく見ました。すると、締め紐がきつく締められていました。小人たちはすぐに紐を切りました。すると、白雪姫は少しずつ息をし始めて、だんだん元気になっていきました。白雪姫が目を覚ました後、小人たちは何があったのか聞きました。白雪姫はおばあさんのことを詳しく話しました。小人たちは言いました。その女は間違いなく女王様だよ。これからは誰が来ても家の中に入れてはいけないよ。その頃、女王様は自分の家でまた鏡の前に立ちました。鏡よ鏡、壁にかかっている鏡よ。国の中で誰が一番美しい？鏡は前と同じように正直に答えました。女王様、ここではあなたが一番美しい。でも山を越えた7人の小人の家にいる白雪姫はあなたより1000倍も美しい。女王様はそれを聞いて体の中の血がいっぺんに胸に集まるように感じました。白雪姫がまだ生きていることが分かったからです。今度こそ必ず白雪姫を消してやる。女王様はそう言って新しい悪巧みを考えました。それは毒のついた櫛を作ることでした。女王様は前と別の服を着て、またおばあさんの姿になって7つの山を越え小人の家に行きました。そして戸をトントンと叩いて言いました。いい品物がありますよ。見ていきませんか？白雪姫は窓から少し顔を出して言いました。ダメです。誰も中に入れてはいけないって言われているんです。でもおばあさんは言いました。見るだけなら大丈夫でしょう。
そしてきれいな毒のついた櫛を白雪姫に見せました。その櫛はとてもきれいで、白雪姫は思わず戸を開けてしまいました。そしてその櫛を買うことにしました。おばあさんは言いました。では私が髪を解いてあげましょう。白雪姫は何の疑いもなくおばあさんに髪を解いてもらいました。でもその櫛には毒がついていたので、白雪姫はすぐに気を失って倒れてしまいました。お前はどんなに美しくても今度こそおしまいだよ。女王様は笑いながらその場を離れました。ちょうどその時、夕方になって7人の小人たちが帰ってきました。そして白雪姫がまた地面に倒れているのを見て、すぐにこれはまた女王様の仕業だと思いました。小人たちは白雪姫の体を調べました。すると髪の毛に刺さっていた毒の櫛を見つけました。それを抜くと白雪姫は少しずつ息をし始めました。そして元気になりました。白雪姫は今日あったことを全部小人たちに話しました。小人たちは言いました。白雪姫、今度こそ気をつけて。誰が来ても絶対に戸を開けてはいけません。女王様は家に帰ると、また鏡の前に立って聞きました。鏡よ鏡、国の中で誰が一番美しい？すると鏡はまた答えました。女王様、ここではあなたが一番美しい。でも山の向こうにいる7人の小人の家にいる白雪姫はまだ1000倍も美しいのです。これを聞いた女王様はとても悔しくなって体をブルブル震わせました。白雪姫、今度こそ絶対に消してやる。たとえ私が倒れても、と大声で言いました。それから女王様は誰も入ったことのない秘密の部屋に行きました。そこで毒の上にもっと強い毒を塗った特別なリンゴを作りました。そのリンゴは赤と白でとても美しく、見た人はすぐ食べたくなります。でもそのリンゴには一口でも食べたらすぐに倒れてしまうほどの毒が入っていました。女王様はそのリンゴを持ってまた顔を黒く塗り、百姓のおかみさんのふりをして7人の小人の家に行きました。戸をトントンと叩くと、白雪姫が窓から顔を出して言いました。小人たちが誰も家に入れてはいけないと言ったのです。女王様は言いました。私は中に入らなくてもいいよ。リンゴが残ってるからお前にも一つあげようと思ってね。白雪姫は言いました。いいえ、人から物をもらってはいけないと小人たちに言われました。すると女王様は言いました。じゃあ毒が入っていないと見せてあげる。ほら、リンゴを半分に切って私が白い方を食べるから、お前は赤い方を食べなさい。そのリンゴは赤い方だけに毒が塗ってありました。白雪姫は女王様が白い方を美味しそうに食べるのを見て安心しました。それで赤い方のリンゴを手に取りました。でも一口かじっただけで白雪姫はパタリと倒れ、すぐに息が止まりました。女王様はその様子を見て怖い目つきで睨みながら大きな声で笑いました。雪のように白く
血のように赤く、黒炭のように黒いやつ。今度こそ小人たちでも助けることはできないわ。女王様は家に帰ると、すぐに鏡のところに行って、また聞きました。鏡よ鏡、壁にかかっている鏡よ。国中で誰が一番美しいの？すると、とうとう鏡が答えました。女王様、国の中で一番美しいのはあなたです。これを聞いて、女王様の妬みの心はやっと収まり、ほっとして落ち着きました。夕方になって7人の小人たちが家に帰ってきました。すると、また白雪姫が地面に倒れているのを見つけました。小人たちはびっくりして駆け寄りますが、もう白雪姫は息をしていません。かわいそうに、白雪姫は亡くなって、体も冷たくなっていました。小人たちは白雪姫の体を高いところへ運んで、毒の元がないか探しました。紐をほどいたり、髪の毛を溶いたり、水やお酒で体を洗ったりしました。でも全然ダメでした。白雪姫は本当に亡くなってしまったのです。小人たちは白雪姫を棺桶の上に乗せました。7人ともその周りに座って3日3晩ずっと泣き続けました。それから小人たちは白雪姫を土の中に埋めようとしました。でも白雪姫は息をしていないとは思えないほど綺麗なままでした。顔は赤くて可愛くて生きているように見えました。小人たちは言いました。この綺麗な姫をあの真っ黒い土の中に埋めるなんてできないよ。そこでガラスの棺桶を作って中に白雪姫を寝かせました。その棺桶の上には白雪姫と金の文字で名前が書かれ、王様の娘であることも書かれています。それから小人たちは棺桶を山の上に運びました。そして7人のうち1人が常にそこにいて見守ることにしました。すると鳥や獣たちまでやってきて白雪姫のために泣きました。最初に来たのはフクロウ、次はカラス、最後に鳩が来ました。白雪姫は長い間、そのガラスの棺桶の中で眠っていました。でも体は全然変わらず、まるで眠っているようでした。肌は雪のように白く、頬は血のように赤く、髪の毛は黒く美しいままでした。ある日、一人の王子様が森で道に迷い、7人の小人の家にたどり着きました。王子は一晩泊まりました。次の日、王子は山の上に行ってガラスの棺桶を見つけました。近づいて中を覗くと、とても美しい女の子が眠っていました。王子はしばらく見とれてしまいました。棺桶の上に書いてある文字を読んだ王子は小人たちに言いました。どうかこの棺桶を私にください。その代わり何でも欲しいものをあげましょう。でも小人たちは言いました。たとえ世界中のお金をもらってもこの棺桶はあげられません。すると王子はもっと真剣な顔で言いました。お礼はしません。でも白雪姫を見ないでは生きてはいられません。白雪姫を大切にして粗末にしませんから、どうか私にください。王子の真面目な気持ちに心を打たれた小人たちは、ついに棺桶を開けることにしました。
王子は家来たちに棺桶を運ばせました。でもその途中で家来の一人が木の根っこにつまずいてしまい、棺桶が揺れました。その時、白雪姫の喉から毒のリンゴのかけらがポロリと出たのです。すると間もなく白雪姫は目をパッチリと開けて棺桶の蓋を持ち上げ起き上がりました。そして元気になって言いました。まあ、私はどこにいるのでしょう。それを聞いた王子様はとても喜びました。あなたは私のそばにいるのですよ。王子様は今まであったことを白雪姫に話しました。そしてこう言いました。私はあなたのことを世界中のどんなものよりも大切に思っています。どうか私と一緒にお父さんのいるお城に来てください。そして私のお嫁さんになってください。白雪姫もはいと言って王子様と一緒にお城に行きました。それから二人の結婚式がとても立派に行われました。そしてその結婚式には白雪姫の新しい母である女王様も招かれました。でも女王様は新しい花嫁が白雪姫だということを知りませんでした。女王様は美しい着物を着て鏡の前に立ち、また尋ねました。鏡よ鏡、壁にかかっている鏡よ。国中で誰が一番美しいか教えておくれ。鏡はこう言いました。女王様、ここではあなたが一番美しい。けれども、新しい女王様はあなたより1000倍も美しい。これを聞いた女王様はとても怒って呪いの言葉を次々に言いました。そしてとても心配になってどうしたらいいのかわからなくなりました。はじめは結婚式には行かないでおこうと思いました。でもそれでもやっぱり自分の目でその花嫁が誰か見なければ安心できませんでした。女王様は結婚式の会場に入りました。そしてふと見ると、なんと花嫁は白雪姫でした。女王様はびっくりして、その場で動けなくなってしまいました。その時、人々は石炭の火の上で鉄でできた靴を焼いていました。靴は真っ赤に焼けて、とても熱くなっていました。そしてその靴を火箸で挟んで女王様の前に持ってきました。人々は女王様にその靴を無理やり履かせて靴が冷えるまでの間踊らせました。おしまい。グッドボタンやチャンネル登録をお願いします。これからも一緒に日本語の勉強を楽しんでいきましょう。最後まで聞いていただきありがとうございました。またね。バイバイ。